ので手拍子お願いします。さあ、じゃあ皆さんちょっと万歳してください。万歳。はい。手拍子しますよ。じゃあもうちょっとします。
ハリポータ長女という曲を演奏させていただきました。ご協力本当にありがとうございます。ごめんなさいね。静かな曲をやりますので。今、こちらのロケーナの、もしかしてすごいいい音色を聴いていただくための曲でございます。ラキルナ、人々の話という歌です。しっとりとした曲ですから、もう皆さんしっとりと聴いてください。「
静かな曲をですね、日本語の歌になりますけれど、演奏させていただきます。もともとボリビアに伝承曲としてありました曲をですね、日本のセレシータスという女性だけのグループが日本語の歌詞をつけて歌った曲を私たちにちょっとコピーさせていただきました。後半テンポが速くなったら皆さんこれ手拍子お願いします。私の歌をごまかしてください。お願いします。最後の曲になりました。フォルクローラといえばこの曲
っていう代表曲であるコンドルが飛んでいるとやりたいと思います。これ本当に今ちょっと楽曲と変えて第3部のところが明るい風潮になってますので、ちょっと最後手拍子お願いしたいと思います。